こんにちは。今日は、Apple の、整備済み製品を買いまして、MacBook Air の、2013年モデルですね。こんな直接入ってます。大きいんですね。中身はこんな感じですね。新しい MacBook Air、新しくはないけど旧モデルの MacBook Air ですね。やっぱ薄いなぁ。軽い。セットアップできたんですけど、なんかちょっと音がしますね。聞こえますかね。セットアップして、やっぱりちょっとカタカタと異音がするようなので、多分、移動してる部分っていうのは、冷却用のファンとかだと思うんですけど、その方がぶつかってる感じですかね。ですね、ちょっと、残念ながら、これは一回ちょっと、向こうに送り返して、対応を見てみようかなと思います。本当は早く使いたかったんですけど、ちょっと残念ですね。ちょっと向こうの対応を見てみようかなと思います。クイックガレージに行ってきました。ちょっとやっぱり異音がするのはちょっとまずいなと思って、で、それで、Apple の、ケアセンター、Apple の、そのサポートしてくれるところに電話したんですけれど、そしたら、修理するところを紹介してもらいまして、でそれで、私、埼玉の方に住んでるんですけれど、それがですね、クイックガレージが、そごうの中にあるっていうことだったんで、で、クイックガレージに持ち込みで、修理してもらいました。で、そしたらですね、冷却ファンが回っていないっていうことだったんですけれど、で、それで、部品交換を、するので、一回中を開けて、で、その状態を見てもらうことにしますってことで、それで開けてもらったんですけど、そしたら、開けて付け直したら、ファンが回ったと。で、それでそのファンを、いろいろ、テストする、なんていうの、工程があるんですけれど、で、そのテストに全て合格しまして、で、晴れて、使えるようになりました。で、持って帰ってくる時とかも、ちょっと、喫茶店の中で、ちょっといじってみたりとかして、で、ちゃんと動作するのを確認しました。今回、ですね、ちょっとした初期不良があって、困ったなと思ったんですけど、一応対応は、非常に良かったので、その日のうちに電話して、で、それで修理の方をしてくれるってことだったんで、行ってみたら、順番もある程度優先してくれて、ですぐ見てくれて、でそれで、結果的には、治って帰ってきましたんで、
甘いゼロってとこですかね。まあコース引っかかったけどまあよしとしましょう。まあ晴れて、私の、セカンドマシンができました。今後はこれをちょっと持ち歩いて、ちょっといろいろやりたいことがあるので、いろいろやりたいことに使っていきたいと思ってます。いや、手に入れました。